はいどうもこんにちは、イラつか YouTuber しんです。今日はですね、ナナキンっていうですね、ハイグミさんやってるナパサのラジオ番組に出演するということで、駅前のですね MN ビルの2階に来ております。こんな感じで今ね、打ち合わせが終わったところで本番です。食べながらやってます。はという感じですね。これから平塚 YouTuber の話をラジオでしようかなという感じで、こんな感じで簡単にね台本があったりして、あとはタイムテーブルなんかあったりして、30分ぐらいミーティングがあって現場入りして、で収録がですね、まあ大体45分ぐらいあるということで、で放送がですね12月の27日の金曜日に、ナナキンということで金曜日の夜7時にね放送がございます。12月27日の金曜日ですね。皆さんねぜひチェックしていただければなと思います。はい、ということで個人的にはラジオ初めてなんですけども、頑張ってねこれから収録参りたいと思います。それでは行ってまいります。今はですね12時ちょうど手前ということで、今収録始まりますということで、こちらに座ってねラジオを撮っていこうと思います。いや皆さん久しぶりです。2週間ぶりの登場のパーソナリティよっちゃんです。やっさんです。いやあのねインフルエンザで参っちゃいましたね、まあ、神奈川県はあのインフルエンザはい、ということですね、ラジオの収録が終わりました。謝礼もいただきました。そんな感じですね、ラジオをやってみた感想ですけども、結構その本当にあっという間だったというか、その尺が45分ぐらい撮ったんですけども、結構その体感としては本当に15分というか、その始まって気づいたら終わってたぐらいのね楽しい収録でした。内容としてはね、その好きな食べ物とか平塚のお店の話をしたり、あとは好きな映画の話をしたり、 YouTuber の収益みたいな話をして、ヒカキンさんの収益どうなってんだとか、あと世界1位の YouTuber どれぐらい稼いでんのみたいなお話をしました。はい、では繰り返しにはなりますが、12月の27日の金曜日の夜7時に放送されますのでね、ぜひナパサ皆さんチェックよろしくお願いいたします。お願いします。はい、そんな感じです。以上です。